い、ではでは早速クッキングお願いしますお願いします。では、今日はせっかくさっき収穫していただいたので、うん、取れたてのキクラゲをお刺身で食べていただきたいと思います。お刺身？はい、お刺身といってもキノコなので、必ず火は通していただきたくて、一回湯通しをしていただいてから食べていただきます。はい、はい、しゃぶしゃぶみたいな感じですね。ここにちょっと白いのがついてるのが見えますかね。はい、これが、このちっちゃい白いのが石突きになります、ね。うん、なので必ずここを取っていただいて、うんうんうん、これ洗ってあるので綺麗です、うん、あ、普通に切ってしまえばいい、はい、これで出来上がりです、はい。でせっかくなので丸ごと今日は、食べていただきたいなと、では早速茹でてまいります。豆乳です。では沸騰したお湯の中にキクラゲを入れていきます。じゃ1枚2枚3枚おしまい、どれぐらいですか？で、一般的には20秒ぐらいと言われてるんですけど、うんうん、その時によって入れる量だったりとか元にあるお湯の量が違うと思うので、これは私の目安にはなるんですけど、入れてから再沸騰、した状態を目安にはしてます。でもこれもともと結構沸騰してそんなに入れてないので、20秒ぐらいちょっと様子を見ていただいて、しっかり火を通していただく、はい。で通しすぎたからって言って食感があんまり変わったりとか、崩れちゃうっていうことはないので、本当火が通ってないと、菌があるものなので、しっかり火だけは通していただいて、はい、食べていただくことをお勧めします。はい、わかりました。慌てすぎずですね。はい、慌てすぎず、これを茹でている間に、次のアーリオオーリオの材料の準備を。アーリオオーリオ、キクラゲで？キクラゲです、なんか心なしか大きくなった気がする、じゃあこれで、これも入れていきます。なんかね、株みたい、色が。すごい綺麗ですね、天使の羽のような。ああ、やっぱり表現が素敵ですね、はい、天使の羽、あとニンニクを使います。ニンニク、はい、今結構いろんな飲食店の方に使っていただいてるんですけど、それこそ本当イタリアンのお店はパスタで使っていただいて、もう定番メニュー化するぐらい人気だったりとか、あとは結構冬は特に鍋していただくとすごく美味しくて、鍋のどのあたりに投入するんですか？もう最後にちょっと火が通ればいいので、最後にちょっと入れていただくと、最後でいいんですね、はい、味がしっかり染みたい方は、早めに入れていただいて、味を染みさせて食べていただく、あとおでん屋さんでおでんに入れていただいたり、串揚げ屋さんで串揚げにしていただいたり、天ぷら屋さんで天ぷらにしていただいたり、ですね、ハンバーグにトッピングしていただいたりとか、本当にラーメンのトッピングはもちろんなんですけど、本当どんな料理にも合うので、味に癖がない分、どんなものともマッチする。そうですね、佃煮にしていただいたり。佃煮ですか？本当にいろんな料理に使っていただいて、今キクラゲラー油っていうのも作ってもらってるんですけど、食べるキクラゲラー油味みたいな、ご飯にかけて。そうですね、では箸を持ってたらなんかお行儀が悪い子みたいな食いしん坊みたいな感じでとても可愛い。うわ、切れちゃった、大きい。これを、これを、おすすめは、わさび醤油だったりとか、生姜醤油で食べていただくのがおすすめで、醤油 とこれは静岡からお越しいただいているので静岡わさびです。で食べていただいたり、ちょっと今日生姜はちょっと色変わっちゃうのでおろすの持ってきてないんですけど、これは生姜味。うわ、ここでいいかな。これが生姜、はい、これはちょっと味付け生姜になるんですけど、はい、では早速いただきます。いただきます。ずっとコリコリいってる。
だけど噛み切れて美味しい、うん、柔らかいですね。よくイカのお刺身みたいな感じだったりとか、そういう感じ。白は特に見た目も色が近いので、近かったり、あとマクロビの先生とかはうなぎの代わりにキクラゲを使っていただいたりするので、そういった漁業魚系に、魚お刺身系ですよね、はい、やっぱり、はい、白い方もいただきます、はい、白いキクラゲです。結構意外とつけちゃっても、あ、たくさんつけちゃって大丈夫ですか。キクラゲが大きいので意外とそんな辛くはないです。はい、ではいただきます。うん、食感が違いますってさっきね教えていただいたの分かりますね、うん、こちらの方が吸い付く感じ、うん、うん、なんかね弾力が両方あるんだけれども吸い付く感じ、タコみたいな感じ、うん、うんうん、でも漢字を知らない方とか、あの、まあ、ひらがなで聞くだけなんですけど、うん、あの結構やっぱり海のものと勘違いされてる方は多いので、うん、イベントでお客様と話してると半分ぐらいの方は海の海藻だよねって言われる方が多いです。ね、美味しいし、はい、美容にいいんだったらいいですよね。はい。